ご視聴ありがとうございます。グランドピアノのダンパーの、修理ということなんですけど、なかなかちょっと見にくい、見えない部分にあるので、ちょっと外してその部分を説明したいと思います。えーっとこの黒くて横から見るとクラゲみたいな形してるんですけど、ここが、ダンパーと言います。これ実は直し終わって組んじゃったもう後なんですけど、鍵盤を離すとこの出てた音が、止まるというか、音が出なくなるようにこのフェルトが戻ってこの鍵振動を止めてるので。右のペダルを踏むとこう全部上がるので、全部の弦が共振する共振させる機構をペダルの機構ですけど、ペダルと連動している部分っていうことが言えます。でこの部分がダンパーアクションと言ってます。当然ですがこのように鍵盤を外さないと見えないので、ピアニストの人でも見たこと本当にめったに見るところではない部分です。でここも画像にあります、静止画像にありますように、
砂がかなり入ってたので、それを全部きれいにして、これは組み直したやつなんで、この小さなフェルトとかもちろんたくさん残ってた砂とか全部きれいにして、関節の部分も動きが良くなるように全部直して、それで組み付けてした部品です。
うん。